おはこんばっち、ハーチチャンネル始めていきます。今日はマイライフおじいの続きやっていきたいと思います。こちら日本シリーズの成績ですね。現在6割9厘ということで大爆発中、2安打3安打3安打4安打2安打ということで、打点もね、合計9打点ですか、めちゃくちゃ稼いで、もしかしたら MVP あるんじゃないかなというおじい。現在2勝3敗負けたら日本一はないというところからいきたいと思います。勝ちたい。3勝3敗まで持ってったらね、見せ場としては面白いよね。優勝日本一できなくても面白い。いきましょう。絶対勝ってやる。さあまずは選手点。おチャンス、田中さんか、なんだ、雄星君か、ピッチャー一発持ち、風がある、打ちたい、おじい頼むぞ、ウイナイスボール、とりあえずライト前にポテンを、ダメか、おある、いやー、でもタイムリーじゃない、レフト前だったけどね、引っ張ったわ、いやー、先取点取られた、やべえ、切れる、切れる、切れる、落とせ、うーい、銀次郎。やるじゃん。お、同点。よし、丸さん戻ってこい。ポテン。うわー、秋山さん超絶ファインプレー。うわー、マジか。丸さん走っていいよ。よしよし、オッケー。さあ、あとはおじいがタイムリーで勝ち越しタイムリーを打ってヒーローになるストーリーは出来上がってるんだ。よっしゃ。いやー、戻ってこれないか。ヒーローになりて、頼むよ。とりあえず勝って、とりあえず勝って、丸さん、丸さん、セーフ、オッケー。外野前進、これはこれあるよ、これあるよ、きたー、おじい、さよなら、ヒーロー、やったぜ、やったこれは神ってるヒーロー、ナイス、サヨナラタイム。え、一人で十分でしょ、完璧なヒーロー、初戦でやってくれた。これで3勝3敗のタイですね。いや、秋山さんに超絶ファインプレーされた時は終わったなと思ったけども、見事なサヨナラだ。いやー、これ嬉しいですね。これ MVP あるんじゃないかな、本当に。3勝3敗、いよいよ最終決戦、また、いやー、録画ミスはするなよ、俺本当に。ハッチいたずらすんなよ、マジで。読書でいやらしい打撃、いやー、さよならだ、かっこよかったわ。さあ最終戦、本当に本当に最後の最後の戦い、いきましょう。いやー、優勝して日本一、おじいとみんなで輝こう。日本シリーズはもつれにも、さあ最後だよ、最後先制したい。ういフォーク、しっかり見ていこう。スライダーと、あとなんだろうな、縦スラとかかな。フォーク、追い込まれる前にスライダーかストレートを狙い撃ちしたいな。きた、オッケー。ザ・ポテンのタンダのおじ、よしよし、先生、ああ同点、丸さん走っていいよ。待て待て待て、違う違う違う、ここはバントさせると見せかけて走らないんかい。どうしよっかな、バントするか。よし、盗塁アシスト、オッケーオッケー。あぶねー、ギリギリ。いや、どうしよっかな、打てるかな。まあ進塁だよ、これがチームバッティング。オッケー。いやー、点取れなかった、丸さん。マジかよ、おい丸ちゃん、しょうがない、一発持ってるから狙っていこう。さあ、来い、ここ、いやー、うまかったのにな、切れちゃった。
同期は3球目投げた古典かな、いやー伸びちゃうか、結構うまく狙ったと思ったんだけど同点、いやーこれは白熱、またまた曲がってくる。さあ三馬さんはさすがに走れないからな、いやいい球よ、うおっとナイスバント、ナイス送り、いやお願い勝って勝って勝って、勝った、誰だお前は、おじいが最初に突っ込む、やったおじい最後何もしてないけどさよなら打ったの誰が、いやーよかった、おじいが喜んでる、いやーいいね、こうやって前の動画と一緒なのかな、おじい見えない、いやーよかった、いやーおじい絵になるよ、おーいい位置じゃん、最高だよ、絵になる絵になる、この前は後ろだったもんね、連敗向けて選手たちのさらなる、いやー素晴らしい、尾形監督のインタビューはもういいよね、これ MVP ないかな、これ MVP ないですか、最後バティスタさんがサヨナラホームランで決めたんだ、さあ4-1、まあ1回のチャンスよく打ってくれたサヨナラ勝ち、どうだどうだ、インタビューインタビュー、あスパイク穴開いた、いやそういえば提供してもらってないよな、いやービールかけ、みんな揃っているか、記念すべき今日という日を祝って大いに盛り上がろうじゃないか、おおポーン、ビールかけが始まった、おじいくぞ、やったこれ、この前ね録画ミスしてしまったところだったんで、やっとみんなに見せられる野村さんの攻撃、ズブ濡れだ、おじいくぞ、そりゃーシュワー、いやーこういうのね面白いね、今までマイライフ、やってきたことは過去の作品で何度もあるんですけれども、いつも18歳設定だったんで奥い、あ攻撃ですね、あのビールかけに参加したことがなかったんでこういう選択肢あるの知らなかったんだよね、尾形監督攻撃だ、お来たか、おじい、おじいの方が絶対年上だよねこれね、ぐわー目が目が、ムスカか、ちょっとやりすぎてしまった、怒られた、結果を残したチームだけに許された、歓喜の時を思う存分味わった、シーズンの疲れが、あーこの時南條さん来てくれなかった、監督の評価下がる、怒られたんかい、いや南條さん来てくれなかったのか、寂しいな、南條さんにビールかけてね、ビールブシャーってかけて服がズブ濡れになる、そういうシチュエーションもマイライフでパープロで欲しいところ、おじいシーズンが終わったからといって気を抜くなよ、シーズンを振り返って反省すべき点や課題を洗い出しておけ、それがお前の成長につながるんだからな、ということで、これセーブポイントまでどこの辺でいけるんだろうな、おお、チャンスに強かったからチャンスシーンになった、うたい左も上がった、やった、シーズンが終わって得のつくんだね、カシャカシャ、本日はお集まりいただきありがとうございます、福田さんですね、タイトル、いやー新人、ちょっと待って、日本シリーズもやったー、新人王だけじゃなく日本シリーズの MVP を取っちゃった、さよなら打ったからね、確かにおじい、お安明さんじゃないですか、何一緒にジャンプする、今季はお互いいいシーズンだったな、いやーそりゃね、あの直接対決の差だけでね1位に争ったからね、いやーやった素晴らしい、やってくれたわ本当におじい、いや1年目これ大成功じゃない、あの録画ミスさえなければ、次おじい、さて次は何を鍛えればいいのかな、鍛えないってあんのかな、ないね、じゃあパワー上げようか、ホームラン2年目は打っていきたいかな、パワーのスペシャルメニューでお願いします、パワーの特訓、パワーの経験値アップけど上がんないんだね、おおじいくんそこに座りたまえ、きたー契約、さあどうなるかな、それとりあえずね一番やりたいのは背番号を変えたいんだよね、ズバリ3200万、すげえ540%アップ、これすごいんじゃない、2700万アップってすごいわ、
3200万。不満がなければ一発サイン。ちょっと待って、交渉するよ。方法を何かアピールしたいこと遠慮なく言ってまえ。しかしアピールできるようなこと何も持っていない。いやいや、信じように、日本シリーズ MVP ですよ、1年目で。いや、ないじゃん他に。え、背番号、これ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 ね、 G なんで41にしたいんだよね。おっと、藤井選手が着用。これって年俸が高い方が取れるんだっけ。とりあえずやってみたいわ。君も分かってると思うが、それは藤井の背番号だぞ。しかし君の実績を考えれば番号を与えてもいい。やったぜ、41番ゲット。はい、お願いします。やった、いいね。我がチームでは選手に対して毎年それぞれの役割に合った年間ミッション、どんなのがあるんだろう。一つ選ぶのね。では早速ミッション1個目はズバリバント職人。おー、これ結構な、4番やりたいからな。2つ目は四球選べ、フォアボールか。相手が藤波くんだったらね、いけるんだけどね。お、これは楽、楽と言っちゃダメだけど、オールスターに出ればいいのだね。バントは20回、フォアボールは40個。40個きついな。オールスター、これはオールスターですね。星の難易度としても一番難しいし。やった、一番楽なもの。人気者もおじいついたんで、これいけるでしょと信じるよ。2軍に落ちるね。やったー。これって終わりってどの辺なんだろう。すぐ終わると思ったら終わんないんだけど。さて、これであんたは来季もプロ野球選手であり続ける。やったー、寮から出ることができるんだね。家を買うには多くのお金が必要だ。お金が貯まるまでは寮でいい。まあ賃貸マンションなら月々の支払いだけで手っ取り早く自立することはできる。すぐにでも自分の家や車を持ちたい場合は考えてみろ。なるほどね。本拠地不動産で行けるんだね。11月12月1月の給料がまとめて振り込まれて、めっちゃ金持ちになったね。535万って。いいなぁ、現実でも俺そんくらい金欲しいわ。明日はファン感謝デー。ファンサービスか。了解。あ、おじい選手でしょ、サインください。いえ、日本シリーズ MVP 男に何を。そんな、5人しか増えないんかい、ファン感謝祭で。来た。いや、9月10月4割8分。いやー、 MVP 取れなかった、これで。マジかよ。さあ、新人選手の入団。ドラ1、串田って呼ぶんだっけ。ハンダ、キャッチャー、内野内野、投手。どうだろうか。6人も入ってきた。そんな取りすぎだって。広島、おじいのポジション菊池さんと争うんだから、もうセカンドいらないって。よーし、みんな集まったな。今季はみんなよくやってくれた。みんなのおかげで日本一になれたぜ。優勝旅行ですね。おいらたち、やったんだな。辛い時期もあったけど頑張って。辛い時期あったっけ、おじい。まあ、2軍に落とされたか。ね、2軍スタートで1軍上がって2軍にまた落とされて、で、ビールかけで怒られるっていうね。それが一番辛かったからね。なになに？帰国退団。バート、おっと、中日のじいさん。じいさん、おじいの友達がさよならしてしまった。それと、引退は、新井さん引退か。天谷さん、赤松さん、長川さん。いやー、続々とね、同じ同球団のね、選手たちが引退してきますね。新井さんともっと仲良くなっとけばよかったな。そして、戦力外。戦力外も多いね。パーッと、これ長いんで、ちょっと流してるんだけど、まあ、気になった方は止めてみてくださいな。いやー、おじい。なになになに、新井選手が引退。おい、新井さんにはやっぱ反応するんだ。もうあのプレー見れないのか。いやー、新井さんと仲良ければね、もしかしたらなんかあったかもしれない。菊池さんと遊ぼうかな。イチャイチャしよう。おい、読書が好きなんかい。じゃあ一緒に読書しようぜ、菊池さん。合同自主トレ。オッケー。もう一人。そうだな、最近まるちゃん仲良くしてるんで、まるちゃんと一緒に、ね。花、丸って。イェーイ、いいね。もう一人、何人誘えるんで、もう一人誘おうかなって。
や神ってる子。えい、自主トレね。オッケー、3人も誘ってしまった。よおじい、今日は市民マラソン。いやー、まあ出てやってもいいけどさ、どうなんだろう。走力とかスタミナとかが重要なのかな。もちろん全力で。いや、おじいだから疲れないようにね。間もなくスタート時間。さあ、おいおい、奥井結構真面目に走ってるじゃん。はは、走力上がる。我がカープは今年見事1位に輝いた。来季もこの調子で。 See you next season。 かっこいいね、ほんとおじい。いやー、今日はデート。あれ、ヤクルト行ってる。誰が誰が、マルさん。おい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 。さあ、次はキャンプですね。この辺でセーブポイント、まだ来ないのか。ポジション、ショート、外野、キャッチャー。よし、いいぞ、ご苦労さん。それでは、レギュラー選手は昨年以上の成績を、控え選手はレギュラーを奪うつもりで。まあ、おじいはね、スタメンですよ。一軍だった。やったぜ。一軍だったからって油断するなよ。キャンプが終わってオープン戦、ここで結果残さないと2軍スタート。マジか。あ、あと補給強化練習を見直しておいたからな。え、補給が低いからってこと。ちょっと待ってよ、パワー強化やってなかったっけ。お、深川さん、記者だよね。会ったことないけど一応聞いておこう。中日の食べ、抜群の狂犬病。おー、熊田、抜群の狂犬病。狂犬病好きだな。まず総力か。オッケーオッケー。興味がないな。やっとセーブポイントか。ということで、この動画ちょっと長くなってしまったかもしれないんですけども、カットする部分そんななかったからね。ということで、無事に日本一、そして日本シリーズ MVP 新人を取ることができました。1年目のおじいは大成功に終わったんじゃないかなと思います。次はね、2年目ホームランを1本とりあえず打ってみたいなというおじい、頑張っていくので、これからのおじいご期待ください。ということで、今日のおじいはここまで。お疲れ様でした。バイバッチ。